NHK の取材が来なくなった途端に絵面パワーアップ。72キロお手小屋。え、なんて？なんてなんて？あ、なんだ、すぐ決まってんだろ、カルピスとブラックサンダーだよ、はい、当たり前ですよね。任せてくれ。なるほど。俺はもう皆さん、カルピスとブラックサンダーが欲しいです。あの、お菓子ありがとうございます。あと手ぬぐいもいただきました。これ何？足立さんっていう方が手ぬぐいね。足立さんっていう方がね、そう、これ手作りだと思う。ガーゼタオルって言ってた。あ、マサトが着てた。あれだ、カビさんありがとう。あ、そう、カビさんもありがとうございます。あ、すごいね、そんなくれたの。そう、こんなくれた。エズラとか超必要でしょ、これ。プレッツェル、ありがとうございます。プレッツェル、柿の種かと思いきや、プレッツェルだったっていいね。柿の種ではなかったです。美味しかったね、柿の種ではなかった。美味しかったね。皆さん、次はブラックサンダーとカルピスお願いします。ケースで待ってます。ケースで待ってます。なんかいる。今日の動画は改めて鳩町峠から竜宮までの危険な場所エリアを紹介します。この石段も滑るポイントの一個です。滑らないようにちゃんと一個一個の石とこの木とか使いながらゆっくり一歩一歩歩いてください。雨が降っている時にはここは川になります。滝になります。濡れてしまうかもしれませんから、山小屋とか泊まる際とかには替えの靴下とかは絶対に必須です。疲れたら休む。石段が終わると木道、まあ、木の階段からの木道になります。ここで石段が終わったっつってホッとする人がいて、ここで怪我するっていう人も結構多いです。こういう滑りやすいところには桟木がついてますので、桟木をこうかけながら歩って、で、木道でも濡れてる木道滑りやすいんで、ゆっくり一歩一歩歩いてください。ちょっとね、開けるとこがあります。森の中からまあ3本車線、1、2、3、ここでいつも俺たち休憩するんですけど、ここの道がめちゃめちゃ怖いんです。本当は上行きたいけど、ぼっかさん上上がるよりも下った方が楽なんでこっち行きますけど、ここぶっ壊れてるんですよね、木が。おい、ここは早く直さないといつか死人が出てしまう。こっちにもし落っこっちゃったらね、こっちも断崖絶壁なんで、ここは本当に危険なポイントです。で、これを過ぎると再び2個目の階段が出てきます。階段も一箇所だけ危ないとこがあって、ここ段差が高いんですよ。一個壊れちゃったの、これ。俺たちはこの丸太に乗ってます。でもこの丸太怖いなって思ったら尻餅ついて降りればいいし、ここはね本当に気をつけて歩いてください。落っこった先にはちょっとここね、ビスが出てるんで結構危ないところがあるんで、
まあ、この階段も踏み外さないように一歩一歩しっかりと歩いてください。で、ここの階段、寄せ沢っていうところの手前の階段です。ここのね、階段の木道も結構グラグラするポイントがあるので、できる限り人がいなければ真ん中で木の真ん中を踏むっていうこと、まあ、ここはちょっと左側に 石があるんでこうしてましたけど、できる限り真ん中で木の真ん中を踏むと怖くないです。ここもねグラグラするんで気をつけてください。こちらの階段も落っこちるともうぐちゃぐちゃになります。恐ろしいこと言ってるかもしれませんが、本当にね落っこっちゃうと怖いところなんです。ここもね階段がグラグラするポイントがあるので、真ん中センターを中心に木道の木の中心も足で捉えて慌てず行くっていうところが一番ポイントです。まあ来たらねなんてことないじゃんって思うかもしれないけど、それだったらそれでいいんで、俺たちが70キロとかを背負って歩くときにすごい怖いなっていう感じているところを厳選してお伝えしています。途中綺麗な花が本当元気くれます。さあ続きまして、俺が怖いと思うところはここです。まあ、ここは赤い印がついてます。で、赤い印ついてるからこっち来るとここの木道ほらこう下がるんですよね。知ってれば心の準備ができてるからいいけど、知らないと結構ねドキッとするポイントです。いくつかそういうのがあるから、この木道と木道のこのつなぎ目、ここを踏むときは注意してください。木道が綺麗なところは本当安心で安心して歩けます。夏のお花、コオニウリも咲いてきました。このオレンジ色めっちゃ大好きなの。オニウリ咲いてきました。いくつかね、こうやって木道が破損しているところとかもあるので、まあほとんど階段のところかな、危ないなっていった動画撮ったところは。でもあのこういう平らもね滑りますんで、もうほんと濡れてるときは気をつけてお越しください。そろそろ山の花に到着します。鳩町峠から山の花までの区間は本当に怖いなって思うところは今日お送りした感じです。とりあえず私物山荘でお手洗い、水分補給、ちょっと休んで一休憩です。尾瀬ヶ原です。だいぶ草が伸びてきたな。尾瀬沼あざみに蝶が舞う。ありがとうございます。こんにちは。ぼっかしながらカメラで写真。そうなんです、 YouTube やってるんですよ。
で、この木道、尾瀬ヶ原タイヤだから歩きやすいんですけれども、壊れてる箇所が何かもあるのでお伝えします。ほら、このバッテンがついているところ、ここは要注意です。それとついてないけど、こっちも壊れてるんで、ゆっくりね、歩きながら、こう危なさのところ、ここもね、ほら沈みます。気をつけてください。ここ草刈りしましたね。去年クマと鉢合い、あのバズってるクマと鉢合い動画、やっぱここはね、クマがね、こう通るポイントなんですよね。なんで草がこう伸びすぎてると、クマといきなり鉢合いとかってなっちゃって、クマがびっくりしちゃうっていうことで、この道沿いはね、草を刈ってあります。尾瀬ヶ原の道に関して言えば、ほんとこういうね、ちょっとボロいなっていう木道と、怖いところにはこうやってオレンジテープがあったりとか、まあ古い道はガタガタするところもあるので気をつけてください。心にね、余裕があったりとか、疲れてない方だったりはあんまり気にならないかなっては思いますけど、結構疲れてね、暑いなとか思ってると、そういういきなりのこう揺れたか、木刀がボンって揺れたりとか、そのね、状況に体が合わせられないパターンとかもあるので、今日はそういうことをお伝えしながら歩っていきます。ここは川上橋過ぎたところ、左側にカキツバタがたくさんあるって言っていたけれど、カキツバタはだんだん終わってきました。金効果が咲いてきた。ここら辺は金効果が多いポイントです。金効果が下から花を咲かせてきました。コウニユリがあったり、金効果が咲いてきたり、なんか夏になってきたな。気持ちいいです。尾瀬、長葉のモウセンゴケのお花も咲いてきてます。この白い花、夏だね。モウセンゴケのお花めっちゃ咲いてるわ。わかるかな、この白い。お、サワランも咲いてる。赤と緑の中に白いのが見えますかね。モウセンゴケのお花です。逆さ火打ちポイントにも尾瀬候補根が咲いてきた。マジで夏、もう夏来ました。東京の方とかはもう夏来てたか、
尾瀬はやっと夏が来たっていう感じです。ここに日光キスギがあったんだ。ここに日光キスギがあったの珍しいな。よくやられずに済んだね。まあもう終わってるけど穴は。ここら辺が今年の柿つばたロードでした。去年の場所よりもちょっと手前のポイントです。もう終わってきています。だってもう夏だもん。日光大きすげ。今がピークです。群生はなかなか見られないかもしれないけど、一個一個の単品はやっぱり綺麗なんで、お花自体は綺麗なんで、日光キスゲ見に尾瀬に遊びにいらしてください。最近この木がね成長しすぎ、ブー絶対当たる。俺たちは本日の目的地、竜宮小屋。この竜宮小屋の窓からは私物がバチコーンって見えて、すごい気持ちいい山小屋です。竜宮小屋はね、お昼ご飯カレーとカップラーメンかながお客さんには提供できます。自分たちはいつもまかないというか、僕家さん用にご飯作ってくれて、美味しいご飯をね、竜宮小屋ではいただいてます。あー、いつも竜宮小屋は70キロくらいなんで、のんびり慌てなく歩くことができました。おい、絵面が来てんじゃんかよ。え？エズラ72キロ尾瀬小屋さん行ってきました。早くね。竜宮小屋の目の前には日光キスギが咲きそうです。ここは咲いてます。お疲れ様です。早くね。あ、そうなの。うるさ。最高だった。おい、寝てて上で。絵面も強くなったな。72キロが最高だった、めっちゃ良かったって。絵面もう来週から80キロだな。おお、ここら辺良さそう。竜宮の竜宮小屋の手前、日光キスギが、あ、これ食べられてる、これも食べられてる、お、ここも食べられてる。ここにも鹿柵ネットが必要です。今日は鳩町峠から山の端まで危ないところを教えながら、今咲いている夏のお花が、新しいのが紹介できました。今後もお願いします。お疲れ様でした。
肉離れぼっか、右足ふくらはぎ、肉離れしてそうな歩き方。なんか YouTube やってない？なんか YouTube やってんね。俺撮ってない？あの肉離れ。見えてたよ、ずっと。だからなんか下げにしょってます。発泡スチロールだけかな。あとで止まってください。下がチューブ。あ、指入った。雑魚だ。あ、動画と思った。お疲れ様でした。正気な。そういうことね。そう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 、やかましいからみんなが。おしとやかな考えだよね。そうなんですよ。本当みんな正気かっていう。